はい、おはようございます、うん、ラスカルでございます。本日はある方と、というかまあ横にいるんですけども、見えてるもう見えてるんだけど、本日はですね、すするくんと一緒に久々のコラボ撮影ということで、ご無沙汰しております。よろしくお願いします。何年ぶりか分かんないよね。リアルに4年ぶりぐらいとかかもしれない。4年ぶり、動画撮るのマジでマジ で赤城さんちも移転前、移転前が最後だね。だよね、うんうん、だいぶ久々なんだけど、めちゃくちゃ久しぶりです。今日はですね、群馬県の桐生市にございます、はい、赤城さんの方に、はい、2人で、はい、まあ、二郎系をすすりに行こうということで。そうですね。で、今日は、うん、まあ、移転後すすも初だし、はい、まあ、僕もだいぶ久々ということで、以前食べたラーメンとはまたちょっと違ってると思うんだよね。おー、楽しみですね、うん、2人一緒に揃って、はじめましたな感じで、ちょっとこの赤城のラーメンというものを楽しんでいこうかなと思っております。もうメニュー決まった？舞台入りのラーメンしようと思います。せっかくなんで舞台入りのラーメン、せっかくラスカルさんと一緒にいるから、ちょっと俺もプチ大食いかましたろうと思ってまあ、食えなくても大丈夫だから、サーブしてもらえればそれだけはしないように頑張るわ、マジで。ちゃんと食うから。え、ちょっと僕の方は今日は、まあ、ラーメンと汁なしを。おかしいのよ、はい、でもあくまで皆さんに普通のサイズがどんなもんかっていうのをお伝えしたいので、まあね、中というか並盛りで、麺量 300g で両方注文させていただこうかなと思っておりますまあ麺量だけで合わせたら茹でまで600あると、まあ、600はもうおやつでしょ。いや、おかしいよ、3日何もいらないもん。600食ったらもう何もいらないもん早速ちょっと注文して、そうですね、ラーメン食べていきましょうか。お願いします。お願いします。ということで、ただいまですね、1杯目のラーメンが到着いたしました。ちょっとね、無駄にオープニング撮っても麺、はい、伸びちゃうと思いますので、もう早速食べていきましょうか。早く食わせてくれじゃあ、いただきます。いただきます。めっちゃうまそう、めっちゃうまそう。やばい、やばい。スープがさ、これまた層になってるのがいいね、色味が。うわー、うまそう。ちょっといただいちゃおう。これスープめちゃめちゃうまいよ。あ、ほんと。いただきます。うん、油めっちゃうまい。うまい、油うまっ味付け油めちゃめちゃうまいよね。うまい。この油いただきます。うん、うまっ。てか油っていうかもう肉だね。肉片だよ、肉片うん、スープマジでうまいな。ドニューカなんだけどさ、うん、ちゃんと醤油感あって、ヒニューカっぽい良さも残ってるよね。あ、そうだね、重くない、そんなに。そう、重くない、うん、うまそう。うん、うん、うん、うまっ。結構しょっぱな系だね、うん、赤身の部分がしっかり醤油吸ってるよ。めちゃくちゃうまい、めちゃくちゃうまい。やっぱり出汁感あるわ。うん、うん、豚の味するよな。するね。ようやく麺出ましたよ。お、いや、この麺やべえな。めちゃくちゃうまそう。ちょっと麺いただきます。うん、おぉ、でも麺変わった気がするわ。あ、ほんと？うん、めちゃくちゃうまいよ。これ自家製麺ですからね。うわ、うん、麺うまっ。なんか芯の方に二郎っぽいコシ、ちゃんとゴワッとした感じあるんだけど、うん、なんか表面はどっちかっていうと、うん、チンタンの高瀬みたいな、あ、ちょっと滑らかな、ね、滑らかな感じだよね。結構シルキーな感じで、この麺ちょっと二郎系の人で食ったことないな、うん、うまい、うん、めちゃめちゃうまい。ニンニクちょっと溶かしていただきます。うん、あー、うまっ。ニンニク合うな。うん、うまっ。じゃあちょっとこちら行っちゃいますかね、僕の方は。注文させていただいております。これ、つけ卵でございますね。いいね、いいよね、生卵にも会社入ってるからね。うん、
とこちらいただきます。ちっちゃい。おお、やっぱ会社入ってるといいよね。うまい、うん、絶対うまいと思う、うん、やっぱちょっと会社入ってるとさ薄まらないじゃない。あ、そうそう、味が薄まらなくて、うん、旨味そのまんまいけるって。合うな、うん、めちゃめちゃ合う、うん、じゃあ唐辛子入れちゃおう。鉄板でしょ。鉄板だよね、生卵に唐辛子。そう、これがうめんさ入れたね、結構結構しっかり入れたちゃんと入れてんじゃん。ちゃんと入れてる。うわー、うまそう。これっすよ、やっば。あ、いい感じ。うん、やろうかな。うまっ。いや、ちょっとマジでうまい。唐辛子と生卵めちゃくちゃ合うからね。ベースが濃いからさ、多めに入れてもその唐辛子の粉っぽさみたいなの ないんだよね。そうなんだよ、うん、何してもうまくなるんだよな、大体。何してもうまくなる、ベースがちゃんとしてると。これなら5杯食えるわ。マジで大食いじゃんそれって。大食いなんだけどね。それって大食いじゃん。大食いなんだけど ね、いやもう気づいたら最後ですわ。早っ、マジ味玉ラストっす。早いな、やっぱ。うわ、味玉うまっ。カツオかな、すげえ効いてるわ。私効かせてんだ。あ、ということで、ただいまね、2杯目、汁なし到着いたしました。いや、めちゃめちゃすごいね、パワーが。いや、すごい。さっきよりボリューム感あるね。ボリューム感は、うん、こっちのはマシマシだね。あるね、だいぶ。あるね、だいぶ。ちょっとめちゃめちゃうまそうなんで、ちょっと。いただきます。せっかくなんで、スッスにもこの美味しい汁なし食ってほしいと。いいんですか。はい。で、ちょっと、普段はもちろん1品を取り分けてっていうのやってないんですけれども、うん、今回ちょっと撮影なんで特別にちょっと一口あげてもいいよってことだったんで。ありがとうございます。ちょっと使ってないお箸を使って、ちょっと混ぜますんで。はい、ありがとうございます。どうやって混ぜたらいい、これ。これ、どっか、まあ、卵黄を崩して。崩して。この辛ネギも食ってほしいのよ。いや、半端ねえ。そんないらない、マジで。食えない食えない、もうお腹いっぱいなんだから。もうちょっとこれでやばいって。はい、ぜひこのうまい汁なしを食べていただきたいなと。いいんすか、いただきます。うんうん汁なしは結構もう食感、そう、わしっとした感じ、しっかりめじゃん。うん、うまい。そうだから、やっぱもちろんラーメンも人気なんだけど、うん、ツイッターとか見てるとやっぱ半分近くのお客さん結構これ食ってる写真を上げてるんだよね。あ、ほんと。ブラックペッパーがめちゃめちゃ合うのよ。はい、こちらいただきます。何のむせ？ブラックペッパー効かないな。危ない危ない。でもやっぱうまい。こってりしてんだけどさ、ラーメンと同じでこの後味こってり感ないよね。さっぱりしてるよね、うん、後味は。意外とさっぱりしてるんだよ、うん、めっちゃうめえ。うん、こっちも豚増しで頼んでるから、でもほぼ1本分は今日チャーシュー食った。まあそうだねすごいな、一人で。やっぱラーメンで温まってるチャーシューが柔らかいのは当たり前だと思うんだけど、うん、汁なしでちょっとぬるくても全然柔らかいんだよね。うん、本当に豚がめちゃくちゃ柔らかいね。うん、結構大多数のお客さんが小にして豚増しとかにしたりしてるもんね。麺、うん、も減らしてでも肉食いたいって人もいるし、ああ豚を求めてきてんだね。やっぱ結構名物になってっからね、この豚。うん、なかなかこんな分厚くて柔らかい豚食えないもん食えない、うん、いやマジでうめえな。でまあ、ちょっとあの今日トッピング頼んでまして、辛ネギとね、追加の辛ネギとチーズですね。あー、美味しそうだね。そう、ちょっとがっつり刺したいなと思って、うん、追加でチーズトッピングを。うん、あれめっちゃチーズ合うわ。マジか、めちゃめちゃ食う。もういやいやいや、マジでマジでもう食えない。林田とかでも食えないと思う、もう今やばいよ。こうやって人と撮影するとたまには楽しいなって思うんだよね。まあまあまあ、うん、スースーもずっと一人じゃない。まあそうだね。
でも結構コラボしたりとかさ、まあ、サブジャンでもメンバーと一緒に食いに行ったりするじゃない、うん、どっちの方が好き？俺一人で行く方が好き。一人で自由にもう何も考えないで、うんうん、地方とかに放たれたい俺は。それが一番気軽でいいかな。俺だとやっぱこのカメラがさ量多かったりとかさ、あまあそうね、量も食べるから事前に時間とかいろいろ相談しなきゃいけないけど、でもススなんかね結構 GoPro で撮っていけたりするから、うん、全然小さい、規模はめっちゃ小さいし、でフラッと行って撮影規模撮ってフラッと撮って帰るもんね。あそれもいける全然、うん、地方だったら絶対無理だもんな。ススはでもカメラはもう増やさない方なんだね。そうだね、あんまり機材も別に詳しくないから。だって一時期さいつものハンディさモニター折れたまま使ってたよね。あ使ってた、お金なさすぎて。いくだけ言っていい？やっぱいつもと違って話しながらだからさ、お腹いっぱいになってきた。そりゃそうよ、全然大食いモードに入ってなくて腹いっぱいになってきた。普通の会食みたいなさ。撮影してない時は二郎系来たら麺半分だからね。だいたい店員さんに病気ですか大丈夫ですかって言われる。まあそう思うよ。ということで最後の一つ。おー、ありがとうございます。うん、うまかった。よく食ったな。すごいな、マジで。でも今日食ってない方なんだけどね。おかしいのよ、もうそれがもう。いやでも、量多かったけど、ベースがやっぱりうまみしっかりしてるし、まあまあそうだね。なんだろうな、もう一口一口っていっちゃいたくなるようなラーメンだから、うん、苦しいって感じがなかったんだよね。だ食べ応えはすごいと思う。いや、相当あるね。うん、食べ応えもバッチリだし、満足感すごいね、やっぱね。すごかったね。うん、マジでお腹いっぱい、大満足です、本当に。うまかった。いやでもめちゃめちゃうまかったね。うまかったです。はい。先生、ごちそうさまでした。ありがとうございます。まあ、ということで今日の動画はこんな感じで、まあ、ぜひねあの概要欄の方に、まあ、ススル TV の方のねあの概要欄も貼っておいてありますので、ぜひね皆さんそちらの方飛んでいただいて、ススの方の動画も見ていただければと思います。お願いします。また気になったらね、こちらの赤木さんも食べに来て、めちゃめちゃうまいラーメンとか豚も食べてください。うん、まあ、ということで本日の動画はこんな感じで、はい、本日のね動画も良かったなと思ったらチャンネル登録やコメント高評価、またサブチャンネルの方も始めておりますので、概要欄の方からそちらの方を飛んでいただいてチェックしていただければと思います。それでは次の動画でお会いしましょう。じゃあねー。ありがとうございました。ありがとうございます。